先生、はい。反米国家が金をたくさん買っているとのことなのですが、これはドル離れにつながらないのでしょうか。ほとんど世界の経済から見ると、金融から見ると関係ないんですね。そういった国はなるべくドルを持たないで金を持つようにしようということなんですけど、特に先進国間の貿易、先進国と発展途上国の貿易におけるドルの重要性っていうのは今後も変わらないと思います。ですから例えば今ウクライナ戦争をやってる最中にロシアとチャイナの貿易はなるべくもうドル使わないでやりましょう。である程度そういうのうまくいってますよね。あるいはトルコみたいな国もドル離れをしたいということで現地通貨同士で、なんとかやっていこうというようなこともやっております。それは若干の影響はありますけども、世界の経済の大きな流れ、特に我々日本を囲むお金の流れということを見ると全く関係ないと言っていいと思います。